どうもこんばんは、桃太郎でございます。先日からお伝えしております新型フリードシリーズでございます。本日はその試乗編になります。試乗はですね、 EHV エア EX6 人乗りの後にですね、すぐにガソリンエア EX7 人乗りという順でさせていただきました。で本日は EHEV モデルの模様をお伝えいたしまして、また次回ですね、ガソリンモデルの方をお伝えしたいと思います。なお先に申しておきますと、私仙台フリードを試乗したことがありませんので、その違いについては全く分かりません。まあ、私が過去に運転したことがある車に対するぼんやりとした感想になると思いますので、そこはご了承ください。それではよろしければお付き合いください。ドアの音にしようか。これがドアの音と。はい、そしたら行きまーす。さあ、まずは段差。よいしょ。結構アクセルは重ため。これはイーコンが、これイーコンか。イーコンを外すとあまり、やっぱりだいぶロードノイズが抑えられてて、乗り心地も、でもそんなめちゃくちゃ柔らかいわけじゃないな。 Nボックス に比べると全然しっかりしてるな。回生ブレーキが効いているのか、まあ、アクセルが重たいんですが、アクセルを離すとそんなに惰性でギューンと行くんじゃないっていう感じですね。こうマンホールの段差なんかも全然、まあ多少ゴンゴンとは言いますけど嫌な感じではないな。ちなみに今はイーコンは切っていると。まあ、イーコンなしでいきましょうか。これは9インチのナビなんで全く目線は関係ないので非常に視界がいい。であそこの窓もすごく広いので、まあ、宣伝文句通りかなり視界がいいですね。ベゼルほどの静粛性はないにしてもかなり静かですね。ゴンゴンっていうのもなんか滑らかにゴンゴン静かですね。ここから軽い上り坂に入っていきます。パワー的にはもう全然問題ないんですが、まあ、若干やっぱり音はここら辺は少ししてきますね。まあ、エンジンもかかりながらな。はい、もう少し上りが続きます。ここから軽い下りです。でパドルシフトはついてないので、レンジを B に入れるとなんか減速が倍ぐらいになるらしいので、ちょっとやってみましょう。どうだい。まあまあぐらいですかね。そこまで急激ではないか。
ここからそれなりの上りでワインディングっぽい道に入っていきますので、ちょっと踏んでみます。まあ、音的には多少しますけど、やっぱり静かですね。で、この馬はミニマンなんで、そこまでシャキシャキ感はないんですけど、すごく安定してますね。やっぱり Nボックスに比べるとかなり安定しているんで、安心感が全然違いますね。いいですね。ハンドリングに関しては結構曲がらないと、曲げないと曲がらないかな。そこまで俊敏ではないですね。やっぱりまあそういう車ではないんで、危ないだけですからね、あんまり俊敏にしても。そしたらまた下りが結構強くなってきますんで、途中で B レンジに入れてみたいと思います。はい、もうちょっと行ってから B レンジ入れましょうか。はい、この辺からちょっと B レンジに入れてみたいと。あ、結構はい、ないよりはもちろんあった方がいいですね。まあ、できればパドルシフトが欲しいところですけど、やっぱ安定感がすごいから、乗ってて安心感がだいぶあるな。でこう、まあ、若干のそのロールもピッチもありますけど、想像以上には全く逆で非常に安定してるんで、まあ、普通の乗用車に乗ってるとそんなに違和感がない感じがします。信号まで B にすると、ああちょうどいい感じではありますね。このぐらいだったら、回生ブレーキである程度止まるんで、そこまでやらなくてもいいのかもしれないですけど、ブレーキのタッチも全然悪くないですね。自然だと思います。外の音もかなり遮断されてる感じですね。はい、ということで本日は新型フリード EHEV Air EX6 人乗り FF を試乗ご紹介させていただきました。距離的にですね、短くて短時間ではございましたけれども、まあ、印象といたしましては、まず背が高いミニバンとして、想像とは全く異なっておりまして、足回りもしっかりとしている一方でゴツゴツ感は小さく、ボディの剛性感もあって、縦横揺れがね非常に抑えられていて、でとても落ち着いた乗り心地に仕上げられているなという印象でございました。ですんで乗っていて安心感が非常にありましたね。また最近のホンダ車らしくて、雑味が取れた質感の高い乗り心地と静粛性を感じました。まあ高級車並みとは言えませんけれども、このクラスとしてはかなりレベルの高いところではないでしょうか。車両の大きさの感覚については、幅についてはねすぐに把握できた感はあるんですが、前後はね正直よくわからなかったです。まあ、ただ前方の視界、こちらはかなり良好でございました。あと本日通った道ではね、この車の本当のパワーを感じることはできませんでしたけれども、まあ、アクセルをほとんど踏み込んでいませんでしたんで、6人乗っても大丈夫というか、まあ、力不足は感じない気がしております。まあ、6人乗って高速道路を走ったりするともっと実力が分かりやすいんでしょうけどね。ということで次回はガソリンモデルの試乗についてお伝えしたいと思います。
EHEV モデルと比較してどんな感じなのか、ぜひご覧いただければと思います。本日の動画は以上となります。最後までご覧いただきましてありがとうございました。次回もぜひご覧ください。またまだの方は高評価ボタン、チャンネル登録で応援していただければ嬉しいです。あとブログ、ツイッターもやっております。そちらもぜひ見てくださいね。それではまた。